ないです。まだ、そう、まだ誰も気づけてない。気づけてない。ダメですよ、三脚。こんにちは、ゼリです。しっかりしてください。収納できるように。富士山。ということは、ここは、ふもとっぱらです。ふもとっぱら、2回目です。ずっと、行きたい行きたいって言ってたんですけど、ようやく、来ることができました。ポータルに入れたら、昨日は、リエを夜中3時に出発して、着いたのが9時半。長かったです。ほとんどね、山広さんが運転してくれたので、私は横で寝てるだけだったんですけど、朝から最高に綺麗に富士山が見えております。今回はですね、なぜここに来たかと言いますと、とっても大好きな、あの YouTuber に会いに来ました。っていうか、コラボになります。それがですね、斎藤風吾さん、タラさんとハルピンに、そして、本田穂人さん、ゆいぴーとすみちゃんに会いに来ました。ね今ね、ということで、今回はね、YouTuber、私たち合わせて3組とコラボキャンプに乗ります。もう12時お昼です。お腹すきました、今回は特に企画をしようっていうことはなく、とりあえず、このね3組の楽しいキャンプを動画に撮ってみたいと思います。それでは最後までご視聴よろしくお願いします。今回の俺の変装は完璧だった、完璧でした。知ってたん？いや、怒って入れんように俺が無視してこう入らんようになる。めっちゃめちゃゆいぴーのランクに凍ってたもん。僕の車の中見てちょっとドッキリ大成功で、大成功でしたね。すごい、本当に気づかなかった。バレないように今日はね、セカンドカーで来ました。僕らこっちに来ましたから、ね、そうそう。前行きたいよ。いや、ことみん可愛い。めっちゃキモいよな。え、最初どんなやったっけ、髪の毛。ロングか。カツラ出てきた。マジで。テントサウナみたいな。でも二人だったらピンポーぐらい出すと必要ない。いや、いいですね。よかったな、髪の毛。いいんすか。お邪魔します。30分で消えるんで、仕上げれるんですか。インナースカートってあー、はい、めっちゃいい、欲しかった。着てないかのような、はい、なんか中俺アイスブレイカー、あと本当だ、もう今日登山用登山服ですね。そうよ。チャイハネからの登山服。この焼き鳥ってあそこで買ったの？近く。違います違います、これジュリが昨日ちゃんと串に刺してすごいな、はい、いや、なんか前かけてなかったからと思って持ち込んかって、そう、うん、胡椒はあるね。あ、編集が、うん、編集が面倒くさくなるから、はい、結構撮ってるんだけどしちゃうんだよね。だから最近好みに編集頼んでもう字が見えないんだ、もうパソコンのおじいちゃんだから。まあ、煙すごい。煙すごい。火が消えた。一回昨日雨で濡れちゃったんですよ。あ、はい、最近でも結構キャンプ結構ヘビーに行ってる。行ってた。そうです、結構行ってます。毎週行ってますね。テーブル欲しいね、丸いの。橋本さん持ってたのに。なるほど。でもさ、あれさ、キビテーブル焼けないのかな。
どうぞ。なんかの銀のやつでね。あ、スノーピークの。あ、そうそうそう、あれ。あ、なるほどなるほど。あれでもさ、熱ってならへんのかな。あ、なります。あ、熱いです、熱いです。なるね。あの、このこれ缶も。あ、そうそうそう、なるよね。こういうのつけてないとなるよね。ぬるくなっちゃう。おお、はぜてきたね。ちょっともすみちゃんある、どうぞ。このままがちょっとだあれだよ、このまま長すぎるとね、もう出てこなくなる。このまま全部使ってやる。ソイドフーさんがね、いつか移住したいって言ったのが海外。ああ言ってましたね、はい、言ってます言ってます。でも今でもね、行きたいよね。じゃあもう英語も結構堪能。ああ全然できないです。英語できるから絶対頭いいから。全然で英語全然できないです。頭がおかしいから、うん、頭おかしいからカリフォルニアに行きたいっていう。うん、うん、こっちの方、まあ、日本があんまり好きじゃないっていうか、そうそうそう、あ、そうなんですよ。縛られるのがいい。なんですかね。もうニュージーランドには住みたいなって。ニュージーランド、え、知ってます？ニュージーランド知ってます。そういう意味で聞きたいから。そうそう、ニュージーランドに新婚旅行で僕ら。あ、そうなんですか。行ったんですけども、はいはいはい、も自然しかない。で、町と町の間の距離が何百キロ離れてるのがいっぱいで、はい、その間を自然で羊ばっかり来た。羊ばっかりが羊ばっかり。山登ったんですけど、なんか登山道もね、誰かの話を。これがいいなって言っとってめっちゃ面白かった。初め動画見てるとき、え、めっちゃいいやって言って時間聞いて、え、いらん。めっちゃ上かった。おいしそう。Somewhere down line, we change and we grow. 円のやっぱあったかさは違う。あったかい。周りが全体、俺ここにいてる、いててもあったかい。ね。これもね、かなり広い範囲ですか。1メートル離れててもあったかい。暖房として使える。そうそう、冬には結構それ重要なんじゃないですか、うん、でも橋本さんが言うぐらいやから。実際そうなんです。傷がそこにあるんじゃないです。これは俺の感じじゃないです。俺てか橋本さんも今月めっちゃ使ったんじゃないですか。確かに今月、うん、いや俺マジやばこれ動画に流さない。やばマジで。奥さんに流せない。流せない。だって俺それダメなんですか。俺の動画だって奥さん毎回チェックしてくれてるの。やっぱ焚き火がなくなるとめっちゃ寒くなりますね。だよね。スープ帰ってきたら冷たくなっちゃったんですね。冷たくなってて、ね、そりゃそう、私も嫌だな。さんが作ってくれたすき焼きを食べたいと思います。あ、めっちゃうま。間違いないうまさでございます。肉が柔らかい、そして酢丼も入ってて、うどんと煮玉入れ、結構食べる、結構食べれる感じ。いただきます。富士山はね、あんま見えないけど、来たね。今日はすき焼きでございます。すき焼きですって、うちらと一緒ですよ。うちらと一緒のご飯、夜ご飯じゃないですか。で、すき焼きなんですね。わ、肉が美味しそうじゃないですか。柔らかい。
超高級肉やから、うん、うちはもう高級肉しか食べないので。そうきたか、高級肉しか食べないんですって。え、 この2人高級肉しか食べない。僕らは細切れのね、数百円の。そう、2人はきっとね、うん、何千円。ごめん、そういうお肉食べれないんですよ。あ、そういう生活をされてきた方なんですね。ライフで 30% オフでした、黒毛和牛。30% ちゃんと取りました。 40% ラッキーですね、ちゃんと。うちは割引セントスの選択にならないので。だね。全然噛み合わないな。噛み合わなかったね。一人でなんかもこもこ喋ってるな。なんか廃材を使ったスウェーデントーチらしい。女性の方が作ってらして。え、女性？なんかエコらしい。でも本当中にあの燃える液とか垂らした方がいいんでしょうけどね。どうなってるのか。なんか中開いてます？これ。中開いて空気が入る。入れたらいいんじゃないですか。分化タディつき入れます。はい、あ、ありますか。入るの？いや、入らないよ、それ。穴。はい。でも、なんか、たきつけは入らないんじゃない？なんかついたかも。ついてます？つくって。なんか、ヒノキっぽいね。あ、うん、そう。燃、ね、やしたら、ヒノキの香りが。え、すごい。すごい。リンコン。くそって。俺が気づきたかったんだ。文化タディつけの匂いで台無しにするところ。ガソリンの匂いになっちゃった。ありがとうございます。あ、私に口紅。ありがとうございます。開けていいですか。靴下じゃない。それあの鍋敷なんですけど。あ、めっちゃ可愛い。靴下だと思った。お鍋を食べてるイメージがあって。あ、つかみじゃなくて。え、敷いていいやつ。クマ。猫じゃないやろ。可愛い。じゃあ今度からこれ鍋敷。そうですね。でも今日橋本さん被った。被った。え、これやったんですか。俺これ橋本さんと色も一緒。あ、ちょっとね、結構あるんですよ。そうそうなんですよ。色も結構なんか趣味があった。そう。じゃあ橋本さんとおそろ。今日これフォトミンとおそろ。いや、これがつけたら伸びたからって怒られるから。あ、でもね、これね絶対伸びたから。俺ちょっと大きい。あ、本当ですか。そうなんですか。だから俺大丈夫か。こう目あ、めっちゃずれてましたもんね。ずれてくるでしょ。ちょっとね、だから付け方だと思う。ありがとうございます。なんか中のなんか使われてる毛糸が。そうなのかな。今日なのか。大発やってくれる。へえ。じゃあこれは厳冬期の登山で鱗も行く。辛いですね。南は来ることない。そうそう、いいですね。四国キャンプ、ないですね。行ったことないですね。関東か東北。東北は行きました。西も一番行って京都。東北行きやすいからいいですね。東北は行きやすい。青森とか。ああ。綺麗な水に多くて本当に綺麗そうですね。なんか有名な方面の水の十和田湖。十和田湖的な。おはようございます。朝からいい富士山が見れております。最高だ。結露垂れてこなかった。垂れてきて。そう言って、そう言ってて。頭皮だっておでこから出てきて。頭怪我した人みたいな。あ、でもそれで起こされるのめっちゃ嫌ですね。そうかみたいな。え、何みたいな。夢とか見てたら最悪。シェルターだとしゃあないよな。
そうですね。豚ね。仕方がないし、うん、昨日はカンガルーにしてたんですよ。うん、やっぱそっちの方がいいね。下からのちょっと冷気っぽいのは。でもポットの方があるんじゃない。来た、うん？インフレーターの方がやっぱないよ。うん、ここら辺から。どういうことですか？なんか漫画で頭の上からですね。いやいや、ないですね。漫画で頭の上から出てくる。どんな漫画？ミュージックの頭の上から出てくるってあんまないですよ。漫画で？漫画とかってなんか横から来ません？いや、それこう。そういうことですね。わからないです。ごめんなさい。広げんかった。広げんかった。わかんない。締められるちょっとハルピのボケにはもうちょっとハルピのボケ難しかった3回ぐらい聞いたのにすぐ着いたね飛ぶの当たり前みたいな気をつけて23、はいちょっとポイント欲しいさっきみたいにあ、ハルピンが お互いのポケットに手入れたらいいじゃないそう、あ、そうぽい1秒ごとに1秒っていうか、まあせーので、皆さんジャンプしますよ何回かやりますよじゃあ行きますはい、せーのでもう一回行きますはい、せーのではい、もう一回行きますせーのであと2回せーのでせーのこれだけかかってるのかなやばいどんな飛び方だったのすいませんオッケー、一応みんな慣れてるこの図が微妙ですけど、また話してくださいライニングが難しいな、こういう取り方はあ、でも、使ってよかったえ後ろ音やなんて後ろシンプルなやつも1枚取れますかさりげなく、ちょっとなんか、あの、笑い合う。だから、あの、いろんな人の顔を見たりとか、下見ては、あったりとか。え、これも、ずっと、あ、もうずっと撮ってますよ。面白いこと言いますよ。僕、面白いこと言います、今から。ほら、翔さんの苦笑い。翔さんの苦笑い。ラッパーを吹くと、カエルが出るみたいな感じの歌があります。これも外れなかった自信がなかった面白いことってなんだろうね ここまでしか届いてないラッパーがで、1枚カメラ目線でいきましょう何これそんな言うんじゃないやべえなんかみんな使ってハルビー一人で違うからなんか次こっちになってたこうなんだけどねはい、ようやく朝日が昇りました明るくなってから結構40分ぐらいでようやく朝日が顔を出した感じです前回はねこの朝の2時間しか富士山が見えなかったので今回はね富士山が見える時間が本当に長くて嬉しいですChanged and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to. I know that it's
time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. I used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory of you. Oh, I wish it wasn't true. I know that it's time for me. 今日楽しかったですね。ありがとうございました。I know that it's time for us to part.